こんにちは。チベットテレビのテストもです。チベット This Week ではチベットやダライラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王はダラムサラで教授祈願法要に出席されました。ダライラマ法王はナレンドラ・モディ首相の74回目の誕生日を祝福されました。テンバシン主席大臣はパリの2つの美術館がチベット美術カタログに中国語の用語を使用していることに懸念を表明しました。第17期チベット亡命議会第8回総会が終了し、チベット国内のチベット人に連帯を表明しました。オーシャン・オブ・ウィズダム・スクールがミネソタ州教育庁からチャーターの認可を取得しました。第4回ヨーロッパにおけるチベット仏教会議がベルギーで開催されました。台湾駐在モンゴル代表が台北のチベット事務所を訪問し、チベットとモンゴルの文化的、宗教的結びつきを強調しました。モンゴルとチベットの関係及び1913年の条約に関する報告書が東京で発表されました。宗教文化省はオックスフォード大学で開催された第7回国際若手チベット学者セミナーでチベット電子図書館プロジェクトを発表しました。今週水曜日、ダライラマ法王はダラムサラのツラカンでチベット女性協会また CST として知られるチベット人中央学校のダラハウシー校及びラサ地区の元学生らによる教授祈願法要に出席されました。法王は聴取を前にこの集いが長年にわたって積み重ねてきた功徳と祈りの結果であると述べられました。また、ブッダの願いを叶え続けるという決意を証明し、みんなが前向きで高揚した気持ちを持ち続けるよう励まされました。今週火曜日、ダライラマ法王はナレンドラ・モディ首相に書簡を送り、74歳の誕生日を祝福されるとともに、インドで非暴力の意味であるアヒンサと慈悲の意味であるカルナの伝統、さらには世界的な影響力の高まりを称賛しました。法王はインドが65年以上にわたって亡命チベット人を支援してきたことに感謝の意を表し、首相の健康と国民の希望を実現し、より思いやりのある平和な世界に貢献するための成功を祈られました。9月14日、中央チベット政権の主席大臣はパリの2つの博物館に対し、チベット工芸品のカタログのチベットをシーザーに置き換えたことに対し、中国政府の偽情報キャンペーンに同調したことに強い懸念と失望を表明する書簡を送りました。この書簡はベルギーのチベット事務所を通じて届けられ、フランスの文化大臣や外務大臣、パリ市長、美術館の館長、フランス上院のチベット支援グループのメンバーなど、重要な関係者に宛てて送られました。主席大臣はフランスと中国の文化交流プログラムのチベット工芸品の収蔵品において広く認知されているチベットの代わりにシーザンとヒマラヤの世界を使用していることについてケブランディ美術館とギメ美術館を批判しました。主席大臣はこの一連の動きを2023年に中国政府の統一戦線工作部が開始した独立した文化的アイデンティティとしてのチベットを抹消しようとする試みに対する受け入れがたい情報だとしました。また、フランスの自由の価値観と美術館の行動の矛盾を強調し、主席大臣は次のように述べました。自由、平等、博愛を約束する国家を代表するフランスの文化機関がチベットのアイデンティティを抹殺しようとする中国の試みに加担していることは非常に憂慮すべきことです。このような言語規範やチベット人の願望を無視する行為は民主主義国家にとって危険な前列となるでしょう。
主席大臣は最後に歴史的事実、国際法、そしてチベット人の願望に沿って自らの立場を直し、チベットを正確に表現するよう博物館に強く求めました。今週木曜日、ケンポスナムテンベル議長が議長を務める第17期チベット亡命議会第8回総会最終日は、チベット中国紛争解決促進法の採択に対するアメリカへの感謝を表明する公式な議案や決議で幕を開けました。また、チベットを強力に支援してきたオーストラリア議会のジャネット・ライス元議員に謝意を表明する決議案も可決されました。続いて、チベット選挙委員会委員及び公益事業委員会委員の選挙が行われました。元国会議員のロプサン石氏は29票を獲得し、12票を得たラルンギャル氏を抑えて、チベット選挙委員会委員に選出されました。また、TCB チベット子ども村ディレクターのツルトゥルムドジェ氏は24票を獲得し、18票を得たトプテンヤンペイ氏を破って公益事業委員会委員に選出されました。必要な議事項目を終えた後、会期は立法手続きの一環として、第63条改正案の第1読解及び第2読解に進みました。亡命チベット人憲章の第63条 2B 及び4の改正案は、賛成多数で可決されましたが、第37条1の改正案は、必要な3分の2以上の賛成が得られなかったため、廃案となりました。議長は閉会の挨拶で主席大臣、副議長、大臣及び議員たちの参加と協力に感謝しました。さらに今期に取り上げられた弔辞、連帯決議、立法改正、感謝の動議、中央チベット政権各部門の報告、内閣の説明、選挙委員会委員及び公益事業委員会委員の選挙、または今後の議会プロジェクトやプログラムについても報告しました。オーシャン・オブ・ウィズダム・スクールはミネソタ州教育庁から正式な認可を受けました。ノベーション・エデュケーション・オプチュニティーズに付与されたこの認可によって、オーシャン・オブ・ウィズダム・スクールが幼稚園から8年生までの学生を対象とした独立の公立の認可校の立ち上げが可能になります。2025年秋に開校予定のこの学校では、エモリ大学の C ラーニングプログラムをカリキュラムの基盤として取り入れ、授業料は無料になります。さらにチベット語のコースも含まれます。このアプローチは学生の楽観的、感情的、論理的成長を育む環境を提供することを目指しています。オーシャン・オブ・ウィズダム・スクールはプレスリリースの中で、ダライ・ラマ法王14世がこの学校を祝福し、命名してくださったこと、またペンパスン主席大臣及びチベット事務所ワシントン DC の揺るぎない支援にも感謝しました。第4回ヨーロッパにおけるチベット仏教会議が2024年9月13日から14日までベルギーのフィにある施設ユンテリンで開催され、9カ国から28の仏教センターを代表する44名の代表者が集まりました。会議は相談による祈りの儀式で始まり、続いて中央チベット政権宗教文化省の現職大臣でもあるペンパツィン主席大臣からのビデオメッセージが伝えられました。チベット事務所ブリュッセルのリンジンゲン官代表は、開会の挨拶で参加者を歓迎し、チベット仏教における輪廻転生の概念を探ることを目的とした1日半の会議について説明しました。特に中国政府がこの問題に干渉し続けていることを踏まえ、ダライ・ラマ14世の後継者問題についても強調しました。チベット文献図書館の館長であるゲシラドル氏は、洞察に満ちた基調講演を行い、議論に前向きな雰囲気を作り出し、参加者が提示されたテーマについて深く考察するよう促しました。チベット事務所ロンドン代表、チベット事務所パリコーディネーター、そして国連人権擁護担当官は、多くの検討及び真剣な議論の末、満場一致で6項目の宣言を採択しました。モンゴル台湾代表事務所として知られる台北にあるウランバットル貿易経済代表事務所のトゥムルバタール代表とゾルザヤ副代表は9月13日に台北のチベット事務所を訪問し、両国間の歴史的、宗教的、文化的絆について議論を交わしました。チベット事務所台北のケサンゲンゼバワ代表は、台北のチベット事務所と中央チベット政権の概要を簡潔に説明しました。また、モンゴル代表団にチベット人が自由を求めて現在も闘争を続けていること、台湾におけるチベット仏教の現状、そしてチベットに関するアメリカの一連の
立法を含む支援について報告しました。9月14日、中野区役所で行われた南モンゴル会議主催のチベット研究者、モンゴル支援者、メディア関係者によるイベントで日本語によるモンゴル・チベット関係と1913年の条約に関する報告書が発表されました。この報告書は1913年1月11日にモンゴルとチベットの間で署名されたモンゴル・チベット友好及び相互承認条約の110周年を記念して昨年学者やパネリストが提出した論文をまとめたものです。報告書の発表会に招待された代表のアリア・ツワンギャブ博士は歴史、文化、言語の重要性、そして中国共産党がモンゴル人やチベット人のアイデンティティを破壊し、歴史を歪めようとしていることについて話しました。また中国が元朝や清朝の過去の覇権に基づいてモンゴルとチベットに対する主張をしていることは根拠がなく歴史の大きな歪曲であると説明しました。最近オックスフォード大学で開催された第7回若手チベット学者国際セミナーにおいて中央チベット政権宗教文化省のチームがアメリカ国際開発庁の資金提供によるチベットデジタル図書館プロジェクトを紹介しました。チームは参加者にプロジェクトの目的と進歩状況を知らせるためのパンフレットを配布し、包括的な説明を行いました。また、オックスフォード大学のチベット専門コンサルタント図書館員、チャールズ・メンソン氏、セミナーの運営委員会メンバーであるダニエル氏、そしてチベット事務所ロンドンのスナムツリンフラー氏代表が、プロジェクトについての詳細な説明を受けました。9月15日、チベット事務所ブリセルはチベット文献図書館の館長であるゲシラドル氏を迎え、仏教とシーラーニングに関する講演会を開催しました。ジャミア・ロペル日曜学校やシェラブナムゲ週末学校の生徒やチベットコミュニティのメンバーを含む100名以上の参加者が集まりました。ゲシラドル氏は人生における幸せと功徳の育成、そして幸福を向上させるシーラーニングの役割について語りました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。